みんなで集まるならチコガンの万民堂。熟練の料理人が作る大満足の料理。一流のおもてなしで気分も上々。朝昼晩を食べるならチコガンの万民堂。安くてうまい、うまいのに安い。一日3食万民堂。外食を日常に。おいしいご飯を食べるならチコガンの万民堂。続々登場新料理、きっと見つかるお気に入り。仙人様も御用達。ご飯の時間は万民堂。あ、グーパーまた盗み食いしたね。